生まれて初めて恐怖を感じた。北斗の長兄が、剣王が、世紀末の覇者が、燃え盛る炎すらも焼けぬ完璧な体。されどケンシロウの目は、悲しみはそれを凌駕するというのか。俺が恐れたのは愛か。情や愛を否定して覇者の道を進んできたラオウ。彼は愛も悲しみも知らなかった。ラオウはそれらを知るためにユリエアを手にかける。だがユリエアを殺そうとしたその時、ラオウは悟る。自分は愛ゆえにユリエアを追い、愛ゆえにユリエアを求めたのだと。ラオウは一筋の涙と共にユリエアを葬った。ただケンシロウに勝つために、ただ悲しみを知るために、ただ一人の剣士として最強の北斗へ挑むために。私も天に帰りましょう。許せユリア、我がうちに悲しみとなって生きよう。最終はさらば友よ。神はこの俺と戦いたがっている。我らが賞を奪った暴挙星ラオウ、貴様を倒すまで我らの戦いは終わらぬ。
ことはできぬ。我らはこの身が砕けようとも戦う。待っていた。行くぞ。
デミー、どっから来やがった。北斗錬気刀座、やはりここウヌの骨と北斗神拳1800年の歴史を葬るに、ここより他に場所はない。ラオウ、お前が天を握ることはない。野望と共にこの地に眠るがいい。俺が望んだ天とは貴様だったのかもしれぬ。最強の北斗をほぐる者の名はラオウ。ケンシロウ、塵と砕けよ。
初めて女を手にかけた。だがユリアの命は俺に無双転生を吹き込んだ。ゾリア北斗羅列拳来い。名もいらぬ、光もいらぬ。このラオウが望むものは剣の勝利。受けてみよ、我が前例の剣を。
天にメッセイ、ケンシロウ。幸せに暮らせ。さらばだケンシロウ。俺もまた天へ、時のもとへ帰ろう。このラオウ、天へ帰るに人の手は借りぬ。我が生涯に一片の悔い。